両側には大阪難波行き準急な6両編で参ります。建設から中央電磁ブロックまでお下がりください。途中の線路駅は1時までの各駅で東原の川根小坂鶴見大阪の日本後ろの車両から1号車大阪難波方面には後の快速電車を確認していただきます。東原の尼崎に撮影電車にお願いします。お乗り間違いのないようご注意ください。